みんながチャンネル登録してくれるように儀式をしています。チャンネル登録よろしくお願いします。おーっと、これは来たか。おはようございます、皆さん。前夜祭終了したので、スプラトゥーンの、前夜祭はもうできなくなっちゃうみたいなんですけど、フェスの結果だけが届いたというか、速報で見れるみたいなので、せっかくなので見ていきたいと思います。おはようございます。昨日12時間スプラトゥーンやってたので、とても疲れているのですが、てか眠いです。俺チョキチームなんだけど、中間発表までは1位だったんですよ。で、朝起きて気持ちよく見ようかなって思って。この臨時ニュースね。万太郎が臨時ニュースと言っております。結果出たー！どこ勝つかな？チョキチーム勝てないかな？中間発表までは良かったけど、その鳥からバトルでめちゃくちゃね、いじめられていたので。もうこれ決まるのか？これ押せば。はい。待て。何？グーチームが一番強かった。待って。決まった？あ、これ投票数？グー多くね？確かにグーとばっか戦ってたな。貢献度。貢献度どこが勝つか。オープンとチャレンジで違いますね。オープンは鳥からバトルもあって、チャレンジは、バトルだけです。さあ、どこだ？チャレンジは勝った。待って、チャレンジは勝った。何あれ、オープンの。オープン、どっち勝ってたじゃん。あれ、これもしかしてあれか？鳥からバトルで取られたのか？ってことは？勝ちチームは？もう終わり？特別賞とかない？負けた。負けた。鳥からバトルのせいだ、これ。絶対鳥からバトルのせいだ。負けた。チョキチーム2位だからまだいいものの、パーの人たちかわいそうだな。でも3チームで戦うとこういうことになるのか。惜しかったな。確かになんか惜しかったな。グー勝ったんだ。グーばっかと戦ったのは否めないんですけど。いや、マジか。じゃあなんでチョキチーム1人にさせ、あれ3対、3、ん ?1 対1対1の時さ、トリガラーバトル、チョキチームめちゃくちゃ狙われてたんだけど、グー勝つならえぇ寝起きからなんか悪い、寝起き悪い、もうやだ。捨て寝しようかな、これかな。でも、いや、でもですよ。でも、フェスをできて俺は楽しかったです。みんなも楽しめてたんじゃないですか。朝寝起きでいきなりこれはなんか現実うまいこと見れないな。うわ、なんか残念。あ！サンキューフォープレイング。もしかしてもうできなくなっちゃった？前夜祭？マジ？あ！ああ！もうできなくなっちゃった。残念。製品版をお楽しみくださいと。ってことは、製品版買って楽しめってことですね。普通に楽しかったです、フェス。てかめちゃくちゃ面白かった。なんかこっからちょっと動画いっぱい撮ってたので、9月9日までは前夜祭の動画がたくさん出ると思うんですが、よかったら見てください。よろしくお願いします。僕は、眠いので、ふて寝します。負けちゃった、チョキ陣営頑張った。みんな頑張った。じゃあ、おやすみ！